お、来たね。僕なんかはこう手首もクッションって考えとるもんで、よっ、おっ、魚がおるんであればもう手にバンバン伝わってくる。おお、来たね。かかるね。かかりますね。おお、もういい魚。硬い、よかったですね。おはようございます。おはようございます。今日はよろしくお願いします。お願いします。今日は、上田さんと、一緒に釣りをする機会をいただきました。最近私が研究している、ボルダリング引きの創始者の上田さんと今日は一緒に釣りをして、私の釣りを見てもらってアドバイスをいただいたり、上田さんの釣りを見て、さらに自分の釣りを高めることができたらいいなと思います。今日はエリアは九十九里川中部漁協のエリアの市荒川というエリアでやろうと思うんですけども、ボル引きをやるならこの辺りやったらどこが一番やりやすくなりますかね。まあ見た感じもうこれ下流100メートルぐらいからもうこの一番泡立ちまで全部できるとは思うんですけど、うん、まあでも一番やりやすいのはまあ中間より少し上ぐらいが一番流れ的にいいんじゃないかなと思います。真ん中の強い筋の、そうね、ちょうどテトラが見えてるこっち側ぐらいですかね。そう、あのテトラのちょうど前あたりが一番やりやすい流れじゃないのかな。わかりました。はい、はい。僕だったらまずその辺からだんだん大きいやっていこうかなと思うんですけど。そうだね、やっぱ基本手前からやるっていうのがいいと思うかな。時期的にもね、もう8月も終わり近くなってきて、でそういう時期になるとやっぱちょっとスピードは朝は控えめの方がいいのかな。ただこれがもう晴天続きでね、朝から水温がもう上がってもう反応がいいんであったら、もう朝からグリグリとグリグリ引いてもいいと思うし、例えば引いとって反応があったとして、はい、そこで止めたりってします？いや僕はしないですね。もう引き切っちゃいます。でもし反応が出るんならもう一回一から通しちゃう、入れ直して。お、来たね。まあ、これで一発目なんかは結構なスピードで登らせれるもんで、はい、一回登らしてみて、あで、まあ、あんまり反応良くないとか、まあ、状況良くないだったらまだちょっとゆっくりな感じでっていう、とりあえずね、そのおとり変わった一発目っていうのは、はい、結構な感じで引いてもいいと思う。うん、だんだん引いてくると神竿になるじゃないですか。はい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 。神竿になったらそのまま引いてくるとだんだん前の方来ると思うんですけど。そうそうそう。そんな感じでやってます。僕はそんな感じでやってます。でもうこの辺まで来たらもう一回差し返してっていう。一匹目がなかなかかからん時っていうのはもうだんだんスピードを遅くしていくというか。いやー、僕の場合はスピードを遅くするっていうよりも、はい、もう場所を移動してかける方が多いかな。あ、うん、やっぱこっちの方が早いですよね。早いね。要はスピード調整でかけちゃうと、そのまあそこに魚がね、その居つきのいいやつがおるかおらんかわからない状態で、うん、こう待たにゃいかんくなるっていうか、うん、その何回も何回も通し直したりしにゃいかんくなるもんで、はい、だったら居つきのおる早い魚を求めて、うん、もう引いて動いて引いて動いてっていうのが、まあ、僕はそういう感じかな。
こう引くときってもう基本的にはベタで、基本的にはベタで、うん、あれですよね、なんか石に擦るような引き方の方が結構効いたりするときもありますもんね、うん、あ、そうだね、まあ、基本いつもガリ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 言ってるからね。まあでもね、それもやっぱ竿の感度とか関係してきて、その今のは石なのかそれとも魚なのかっていうのはね、まあそういうのもね、分かる竿を使ってもらえればね、やっぱり基本的に永長子を使うじゃないですか、ボルビチって、仮に他の竿やとどうなんですかね。正直できないことはない。ただそのおとりの浮き上がりとかついてくるスピードかな、がちょっと変わってくるかな。やっぱ永長子ってね、曲げても戻りがゆっくりなんで、竿のこうじわじわっとこう底を張ってついてくるイメージ。永長子のいいとこってその曲げた状態、本当に曲がった状態で魚がかかるっていう。本当にね、3番も曲がっとってもこうそこにおとりが馴染んどればね、そのままドーンってかかってくるし、そうですね、結構曲がった状態で、もう曲がった状態でもかかる。で、僕が思うにはその曲がった状態っていうことはおとりの自由を奪っとるじゃない、結局っていうことは追われても要は魚が逃げない。重りかませて、そう、重りとか、まあ、背張りと一緒だよね。そう、それをただその曲げることによって魚が止めれるっていう。ただその要は引き上げるだけじゃなく曲げた状態で止めとけば、まあ魚が逃げれない。まあそういうメリットが僕はあるのかな。お、来た。来た。お、ちょっと大きいかな、これ。ちょっと大きいんじゃ。効くないね。まあでもやっぱ変化のあるとこだね。そうですね。もうほんとね、この全然、もっと下げてもいいかな。こののされ角度まで全然下げちゃって、僕の場合は。で、この、今の緑の、一番下の緑ね。の、もわっとしたとこを横に通しながら、上に上げていくって感じ。ちょっと今、大きい、出ながら、そうそう、斜め斜めにこう上に上げていくって感じ。まあでも基本この釣りをするのはさ、まあ上から釣り下っていった方がやりやすいと思う。なかなかね、こう上りながらやっていくって大変だもんで。まあこの流れで、そうですね、結構体力使いますもんね。そう、逆に僕どっちかといったら力任せに登る方だったんですよ。体力に任せて。若いからね。やっぱ効率で考えたら下った方が、まあ効率で考えたら間違いなく上から下の方がいいかな。こう下から上上がると、要は手前全部潰してっちゃう形になるもんで。あ、そっか、上から下ならこう送り込んで、真下に放り込んで真下の魚も釣れるし、そっからこう開いていくもんでいいんだけど、こう下から上だとここの自分の立ってる位置の上の魚は全部潰してっちゃうわけじゃん。確かにそうですね。だもんで、効率から考えたら、もう間違いなく、こう、おとりを真下に送って、もう下手したら、こっからもうスタートできるもんで、音ずーっとこの流れを、を探っていけ。おう。ちょっと大きくなった。よっ、お、いい魚。いいや。だいぶ黄色くなってきましたね。ねえ、やっぱ水温が。こう今引いてるコースは反応出たところはちょっと意識しつつ。意識するする。するんだけど、ただもう2、3回やって、
乗り切らんなら1回は諦める。あ、うん、もう次行った方が、そうそう、もうそれずっともう構っちゃうと、なんか時間ばっかこう過ぎちゃうっていうイメージがあるもんで、逆にちょっと休めといて後からもう一回やるみたいなのは、あ、そう、それはもう全然ありだと思う。ありですね。うん。おーおーおー、今いい当たりでしたね。ねえ、今はね綺麗に入ったね。うん、おーおー、いいサイズ。ふ、巻きき、いい魚。いい魚だねこれね。おお、早い早い、入れポンですね。よっ、ほっ、巻き木になってる、巻き木に。だいぶ色ついてきましたね。今度場所を変えて五松橋の上流から始めるんですけど、こんだけ今度、さっきは一本筋が通ってたと思うんですけど、より変化のないフラットな状況になったと思うんで、広く探らんといかんですね。ポイントがはっきりしてないじゃないですか。うんうんうん、で、今とりあえず僕最初真下に送り込んで、ゆっくり沖へっていう感じで探っていこうと思うんですけど、うんうんうん、上田さんやったらどんな感じに探ってきます？そうだね、とりあえずこう、まあこう見た通り上からフラットでずーっと、うん、ちょっとここら辺から波が立つかなぐらいのところで、はいはいはい、大きい波の上から入れていく。もうまあこう浅いとこでも、はい、まあ今目印、一番上の目印がある、そういうちょっとしたこう波のポコっていうところに、うん、から入るように、やっぱこうこういうとこも同じで、こうちょっとした変化のあるとこから魚を入れていくっていうのが、うん、おーおーおお、来たね。のされかけたけど、感覚としてはそんなに、うん、まあまあ全然全然余裕でイメージというか、体勢さえ立て直せればもうすぐそんなに下らんでも、まあ魚は止めれるかな、はい、で魚もポコッと浮きましたし、うん、竿のパワーはやっぱすごいですね。いいですね、うん、ちょっとやっぱ変化のあるとこから入れてやって、はいはい、そこからこうスタートしていくと、うん、結構で、あとはこう自分の通したい筋に自分の立ち位置で合わせたりとか、うん、まあ竿の角度で合わせたりとかしていけば、こう自分の狙いたい筋にはこう入ってくんじゃないかなっていう、いい感じで踊りついてきてるんだけどね。そう、たまに反応も出るんですけど、おお、どう、今のは反応出てかかった、それとも、もうこいつは今一発でしたドーンで、はい、いやー、巻き木のいい合いですね。ねえ、フォルムも綺麗な、多分天然素状でしょうね、これ。追い星が2つ、うん、しっかり出て、はい、こう、ちょっと今みたいにこう言うこと聞かんくなった時に、はいはいはい、そのまま上に無理やり引き上げちゃうのか、ある程度追従していくのか、うん、多分ね、今このワンバンバンバンなっとる状態って多分かからん状態、そうですよね、うん、だったらもうこう一気にもう上にギューって引き上げちゃった方が勝負が早いのかなっていう、はいはい、本当だ、落ち着いた。そう、その一番こうイヤイヤしとる時に止めとくのが一番、まあ無駄な時間になるのかなっていう。ちょっと反応悪いかな、ちょっと悪いです。まあ、おとりのサイズなのか、うん、ポイントなのか。ポイントなのか。ただ、おとりがでかいことはでかいんですよね。そうそうそう。さっき連れてきとったサイズから考えると。は、一回り大きいもんね。そうですよね。逆に、この、ちょっと小ぶりのおとりかけて、つけてやったら一発でかかったり。
するかもしれない、する可能性もねやっぱあるんで、うん、まあやれることはちょっとやってみるっていうのは、そうですね、まあ一つの手かなのような。おーマジか。一発でしたね。やっぱねこうおとりのサイズ的なもんも、うん、やっぱちょっと関係してくるのかなっていう、その場に合わせたサイズというか、そうやっぱさっきも言っとった通りあの革に合わせたサイズをつけた方がいいのかなと、はいはい、追われやすいサイズ感みたいなのもあるんですね。そう結局これおとり今ので買えんかったらこの魚も釣れずに終わるっていう可能性もあるんで、うん、そうですよね。うん、そうだね、いいとこ入れたね。あの辺ですね。その辺からその変化のあるところをじわじわっと。でもこうやって いい曲がりソルネーサを、でかい、全然パワーありますね。ねえ、こんなサイズでも普通に飛ばせるし、そのやっぱりこのフラットの中でもこう自分なりに変化のあるところを見つけて、はい、そこからこう変化のあるところに移動していくっていう感じで釣っていくとやっぱ早いのかなっていう。そうですね、うん、いい魚だね。いい魚ですねこれ。そういえばボルベキの時の竿の持ち方って、うん、僕も自然とこうなったんですけど、うん、よくやっぱこう天秤持ちとかあるじゃないですか。あ、はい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 。なんでボロ引きはこっちの方がやりやすいんかなって。僕なんかはこう手首もクッションって考えとるもんで、ああはいはいはい、しなやかにこうふわんふわんってこう、はいはい、やっていきたいんで、こう安定しすぎるというか、おお、そうそうそう。ほい、よいしょ。基本曲がりっぱなしだからね、こういうとこ釣る場合は、ね、うん、チューブラーだとどっちかといったら穂先を曲げるか曲げないかで、そうだね、決めてそろそろ引いてくるみたいなイメージがあるんで、うんうん、おお、そのまま竿立てたら出てくるね。子さんなのか海さんなのか、でもなんかスマートだから解散のような気もしますけどね。3かな。目印の高さの基準とかは水深に対してどれぐらいとか。あのね、目印の基準はあのとりあえず水深プラスちょっとのとこに1個目置いて、で2個目ももうだいたいこのぐらいの感覚、はいはいはい、である程度のこう水深の、まあ、例えばちょっと向こう行ったら30センチぐらい深くなっても、うん、こう大丈夫のようにさ、まあ、1個目はまあ沈んだり出たり、あ、そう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 、で泳がせるにやっぱ目印つけた方が早いじゃん。ああ、はいはい、そうちょっと抵抗を与えて、そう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 、そうだもんでわざとこうギリギリにしとかんと、はいはい、この目印つけることによっておとりに動きが出るじゃん。ああそうですね。これ今かかったかな、なんか多分かかった、風が強くてよくわからんけど。おお、かかった。ええ魚大きかったり、お魚大きかったり、お、いいサイズ、いいサイズ、巻き木で、これただこう行ってこいじゃなくてさ、こうやっぱり自分の思うところ狙った場所をやっぱりやりたいもんで、まあ、例えばここからその泡の下の方、はい、にやっていきたいなと思ったら、この穂先を利かしてちょっと鼻を動かして、
おお、おお、すげえ。こういう感じで。よっ。まあ尻尾の真下よりちょっと入っとるか入ってないかぐらいかな。なので遊び合いはね、あの針を長めにって言うけど、短くてももうそんなに僕は関係あんまりないのかなのような。いや多分長くてもかかるし、はい、短くてもかかるっていうそんな感覚かな。このソリッドをうまく使ってこう登らせていく、はいはいはい、でも糸吹けだけで登らせるんじゃなくて、このソリッドに、おう、ソリッドにちょっとテンションをかけてあげて、おい、おう、で、あそこで今止めとったらやっぱそうですね、うん、はよっ。こう立てるか寝かすかの基準ってどっかにあります？おとりの動きかな。こう登ってってくれればいいんだけど、はいはい、じゃあとちょっと止めたいなと思うんだったら、ちょっとこういう感じにすると、あ、おとりがあんま動かんくなる、はいはいはい、で逆に立てると、ここなんか今溝に入っとるな、ちょうど。でも立てるとこうちょっとこうやって動き出す。ああ、本当だ。そう、こういうのかな。これもちょっといいとこ入ったもんで、はい、そのまま登らせずにちょっと止めて、ちょっとテンションかけ気味で、ちょっとだけかけて、で、あんまりこうおばせると上ビューって登っちゃうもんで、はい。かといって持ち上げすぎると浮いちゃうし、そうだもんね。ちょっとだけ穂先にテンションをかけたり抜いたりして、はいはいはい、でこの登るスピードもコントロールさせて、おう、おいかかった。よっ。いいサイズ。最初の送り出しは、はい、竿を立ててあげた方が出てくと思う。ああ。竿を立てると結構自由に泳ぐじゃんね。はいはいはい。そうやって入ってからちょっと寝かしてやるとっていう感じかな。そう。で、そのポイントの中をちょっとうろうろさせるっていう感じで、はいはい、おお、かかるね。かかりますね。よっよっ、おお、いいサイズ。そう、これはね、ちょっといい？はいはいはい。あのね、例えばこうやってもう線の中におとりを入れちゃうじゃんね。で入れてからこう立ててやると、ああ、その場に、そう、こういう動きが出るじゃんね、こう。でこの時は本当にゼロでやっとらんと、あの石裏にピューンと入っちゃうもんで、はいはいはい、もうここじゃもうやりにくいんだけど、もうちょっとさ、例えばここなんかいいじゃん、はい、こういうとこもここでこう立ててやればこういう感じで、あ、はいはいはい、ずーっとこうやって止まっとるじゃんね。本当ね、こういうふうに今当たったんだけどな。まあ今当たったよね。おお、また当たった。で逆にこの釣りをすると、はい、魚がおるんであれば、はい、もう手にバンバン伝わってくる。ああ、糸に当たったりとか、もうコツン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 、うるさいくらい。だもんでもう、あ、ここは小さい魚でも何でかおるっていうのがわかるし、はいはいはい、逆にこんだけ入れとって何もシーンとしとるだったら、あ、魚がいないと、もうやめてもいいぐらい。
まあそのぐらいわかるもんで、かかったね多分。こんだけ我慢してやっとかかる。あ、ねえ、これ白いでしょ魚。こういう魚を船の中で釣るには、はいはいはい、もう今みたいなやり方、うん、でやるのもこう一つの手、はいはい、いい感じで止めれとるじゃん。そう、そのゼロの感覚さえ覚えれば、はい、もう無敵。これで魚凝ったらもう手にコツンコツンってくるやつは魚、うん、でもうこの釣りでこう、じゃあいつまで待つのかっていう話になると、はい、こう入れてみてもう反応がなく何もコツンとも当たらんようだったらもう次の場所、うん、次の場所っていう、そういう見切りで、はい、でコツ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 当たってもどうしてもかからん魚っておるじゃんね。うん、そうですね、いますね、うん、ただそれはやっぱあの試合の例えば状況、まあ時間5匹釣ればいいっていう状況であれば我慢するし、もうそんなんじゃ間に合わんっていうんであればもっと早くかかるとこ探し行く、はいはいはい、そう。おう、おお、もういい魚。硬い、硬いですね。今日はありがとうございました。ありがとうございました。まず最初にボル引きやって、その後縦引き教えていただいたんで、はい、いろいろと勉強になることありました。はい、なかなかこう繊細な部分もあって、まだマスターはちょっとしきれてない部分もあるんですけど、これから練習して自分の引き出しを増やせたらいいなと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。まあ基本的なことさえ覚えてもらえれば、あと自分でアレンジしてもらったりプラスで何か考えてもらえれば、うん、1匹でも2匹でも余分に釣れる魚が増えるじゃないかなって思うんで、ね、でね、西君はまだ若いんで、これからどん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 こうトーナメントでも活躍してくれると思うんで、まあその中でね、僕の釣りを使ってもらって勝ててもらえたら嬉しいなっていう気持ちで、うん、一生懸命教えましたけど、またわからないことがあればいつでもお誘ってくれれば、教えますんで、どうも今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。